これがラングリッサーの、いな、私の国が招いた結果なのか。ならば何としても町の方々を皆殺しにしてやりなさい。我が神の素晴らしさ。くそ、あんなところにも。
大地の火が食らい尽くせ。みんな急げ！町の人たちの安全を最優先するんだ。闇を照らす聖なる力よ。力がみなぎってくるみたい。これ以上はやらせないぞ。残念ながら今日はここまでのようですね。しかし闇の王子ローゼル様がよみがえった今、ではまたいずれお会いしましょう。光の末裔の方々。一体何匹いるのだ。こやつらは底なしか。